とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日もね、装備品が300個超えました。古代狩り、やっていきます。結構朝なんだけど、マルチで入ってきてくれましたね。平日の朝なんだけど、おお、なんだそれ、なんだそれ、なんだそれ、なにそれ、めちゃめちゃ飛んでいったんだけど。はい、まあ、とりあえず3周やっていきます。いい感じですね。一発目から出た、これは最初のエンチャンターかな、だよね、多分エンチャンターで間違いないでしょう。よっしゃ、一発、魂のサイズ、クレイモア、二人とも外れだね。よしよし、まあまあいい感じでしょう。チェストが16個なんで、まだまだ期待できるよ。よし、珍しいの来たね。巨人が出ました。おそらく、もうちょっと出てきてくれる可能性はある。いや、大丈夫か。よし。ここはね、ちょっと倒しにくい。あと1体。ここ倒しにくいんだ。よっしゃー。レイピアか。レイピアか。これはまあいらないね。うん、外れ。まあお互い外れですね。ここは、集中砲火か。あ、違う？いや、集中砲火か。行きましょう。おい、大丈夫か。何が出た？魂の棒か。アリュードのアーマー、いいのは出ないね。ユニーク装備が全然出ない。1周目おしまいですね。それでは見てみましょう。なんかね、ラグいんのよね。回線の調子が悪いのかな。黒オオカミ、いらないな。これは違うね。全部ノーマル。ノーマルだな。おおお、クールダウンついてる。クールダウン2つ。いやー、でも下がね、いらないかな。いや、惜しいな。これは結構惜しい。クールダウンについて雷フォーカスがあるからちょっと惜しいけども、ちょっといらないかな。勇者アーマーいりません。はい、2周目いきましょう。ここは、何だったっけ。あ、呪われた召喚。おお、なんかいつもとは違う感じのやつが出てきたけども、オートクロスもか。蝶のクロス、まあまあ2人ともユニーク品で当たりではあるのかな。2周目おしまいですね。2周目ちょっといまいちだったな。まあまあこっちが良ければいいでしょう。やっぱなんかね、ラグい、ものすごいラグい。おし、怒りは、おお、 HP 吸収ついてる。で、クリティカル、どうなんだろうな。まあ、いらないか。いらないね。できればリフレッシュの方が、向いてる気がするんだよね。機械仕掛け、いりません。ファイアブランドはもちろんいらない。次、ソウルダンサーローブ。ダメだね。はい、次。ダメだ。ミステリーは、よろしくない。はい、じゃあ、3周目、行きましょうか。ここはスライムだね。にじみ出る脅威だったかな。でもここはあれだな、バトルスタッフとかだから、あんまり、あ、いや待て、
防具が結構いいか。あ、だね。やっぱ防具が結構いいところだ。まあまあ今回は外れたんだけど。そうかそうか。傭兵、つまり反逆者が出やすいってことか。そこはいいかもしんないけども、外れでした。ここか。無知。あ、でも影の衣が出る可能性がある。影の衣だったらめちゃくちゃ欲しい。おい、ちょっと待って、変貌ついてんじゃんこいつ。こいつはやばい。こいつはやばい。変貌がついてやがる。まさかの。おー、あっぶね。あー、やっぱり山猫、影が出る可能性がある。影の衣欲しいんだよね。おお、また来た。で、ここか。あの2頭のやつね。終わりと始まりみたいな。ああいうやつか。ならいらない。まあ、防具がシュリカー出る感じ？あ、違う！スイートストライカーか。どうだ？使えるのか。この武器自体なんか微妙な気がするんだけどね。まあまあ、嬉しい嬉しい。また来た！いい感じ！にじみ出る脅威。これは出てほしいけどな。でも武器だって弓だって出るんで、防具だけっていうことはまずないんだ。なんだ、ショートボウか。ショートボウ、まあまあワンチャン使えるやつではあるけど、もう必要ではないんだね。次行こう。もう出るかな。おお、3周目やばいね。また来た。で、ここは、あれか、タイニーか。やべえな。ここやべえな。どう戦う？ちょっと距離取ろうか。ちょっと距離取っていきましょう。うわ。タイニーどこいる？いや、まあ、タイニーより何よりも、この辺、レッドストーンゴーレム2体がきついんだ、これ。よっしゃー。魂のローブか。まあ、ノーマル品でした。まあ、面白かったね。3周全て終わりましたね。見てみましょうか。何が出てるか。おサブリューイング、いりません。この辺はいらないね。フィブリンの誇り、どうだ。まあ、別にいらないけどね。大いなる破滅、いりません。影のクロスボウは全部ノーマル品か。いりませんね。次、グリーンメナス、いらないね。ミステリーアーマー、アーティファクトのクールダウン 40% がついてる。遠距離ダメージ、毒ダメージ増加。いやー、微妙かな。微妙だな。やめとこう。毒フォーカスがあんまりよろしくないね。やめときます。はい。やっぱなかなか出ないわ。じゃあ今日の、出たやつ見ていきましょうか。ごめんね。最初ね、ちょっとね、売っちゃったのよね、一つ。なんか、ノーマルの武器を売っちゃった。全然いらなかったけどね。魂のサイス、いらない。魂の棒、いらない。で、傭兵のアーマー。おお、クールダウンがついてるか。でもいらない。山猫。おお、ポーションバリア3。おお、いいね。でもいらない。魂のローブ、もちろんいりません。ショート棒、ダメ、いらない。スイフトストライカー、どうだ？うわぁ。邪悪な村人特攻。これとゾンビ特攻はね、局所的だから、本当に使いにくいんだよね。いらないとまではいらないけど。使いにくい。やめとこうか。で、オートクロスボウは？これマルチショットがついてるから、意外と使えるちゃ使えるのよね。でも、ボスとの1対1での話だから、
いらねえな。使いません。ということで、今日結構ね、古代人出たけども、全部よろしくなかった。外れな。外れ。で、もうね、金が、11,300個ぐらい、溜まった。持ってるね。本当に。もう、溜まりに溜まってる。これ、なんか、使えるような、いい装備、出してください。お願いします。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。